7、アップビューするロボットだ。あ、舞ちゃんのソファうん、ありがとう。ああ、あ、みんな壊れちゃった。ジャックの餌食べるのかな。ベタボックしてるよ。みんな乗りたいと思ってやらせてるよね。もうやだ。もっと周りで運んでもらえるのね。もうやだ、嫌になってきた。